アンヤホルーチャナだよ。さあミートピア続きやっていきましょう。今回誰が出るんだろうね、楽しみです。はい、のどかな平原、のどかね。それ以外何者でもないわ。あ、行こう。昨日何食べたっけか。今日何食べた？好きな、あ、この世のすべてを恨んでそうな目。やったー、恨んでそうな目解放おめでとう。ツナはレベルアップ、よかったね。魔力、アイドルに魔力って必要なの？アンコール？仲間一人に呼びかけてもう一度行動させる技、代わりに戦って、恐ろしい技を覚えた。あ、歌の練習してる。あー、囲まれてる。わわわ、勝てそうにないよ。やっぱ1対2はまだ無理だったのね。どうすんの？おおお、困っているようだな。あ、神一緒に戦ってくれる？よろしい、助けを呼んでやろう。え、もう、はぁ、かわいい。一緒に戦おう。アイドルしかいないパーティーになりました。はい、メアチ召喚です。え、めっちゃ可愛くない？ねえ、やば、いやー、頼むよ。あ、強い。あ、すんごい見てるね。あ、これで一人助かったよ。倒すことを助かるっていうことにすごいなんか違和感を感じる。あ、これで助かったよ。よかったねー。ふう、助かったよ。世界を救う旅か。クロセもついていっていい？もうよろしくお願いします。ちょっとアイドル2人で世界を救いませんか？よろしく。メアが仲間に入った。はい、というわけでメアチ召喚です。よろしくお願いします。やったやった。おおお、無事切り抜けたようだな。大丈夫メアチ、初めての神様じゃない？びっくりしてるよね。ツナといると結構神の声がね聞こえるんだ。メアと仲良く旅を続けなさい。うん、よろしくね。仲良くなればなるほどそなたたちの力、プリキュアかな。プリキュア。では良い旅を。ほっほっほっ、はーい。え、なんか足元キラーンって、ほら、あ、なんか落ちてるよ、お金。メアチ、ダメだって、ダメだって、拾い食いはダメだって。ダメだよ、元いた場所に返してきなさい。うちじゃ買えません。チュナ待って、どうした？ダメだって、ダメダメダメ。半分あげる。ダメダメダメだって。あー、大腸菌と戦う二人になっちゃうじゃん。え、今ハートマーク出たって。拾ったバナナを半分こしたらハートマーク。あ、なんか知らない人がいる。いやらしい目つきのゴブリンですこと。かわいいね。いやー、よし、顔面ガの蜜。蜜ってどこから出たのそれ。ゴブリンがハムとか絶対食べちゃダメだって。たくましすぎるよこのアイドルたち。ちゃな、そういう空気読まないことやめな。疲れたね。ね、クロセそろそろ休みたいよ。なんか宿屋とかないの？ね、野宿？アイドル二人野宿？ああ、ほら、あった、あの宿屋で休んでこ。お金ある？助かった、やったやった。葉っぱ隊になるのやめてほしいな。あ、ついたついた。二人
の部屋を決めましょう。え、それは宿屋側が決めるんじゃなくて、同室の2人は勝手に仲良くなります。え、ちょっとやら、何もない何もない。仲のいい2人はお互いに助け合って戦いが有利になるのです。じゃあ全員同じ部屋でよくない？ぜひ2人を同じ部屋に入れてあげましょう。ほー、なるほどね。わお、何？お小遣いをあげるって何？私はどのポジションなのこれ。へー、あ、お金の使い方こういう感じなんだ。メアチがバナナのこと考えてるのちょっとシュールだね。じゃあメアチにお小遣いをあげようかな。本当にバナナのことしか考えてないじゃん。え、チュナは？応援メガホン。あー、なるほどね。これで相手を応援する感じね。で、バナナ、バナナ買っといて、バナナ。はい、ちゃんと買ってきた？バナナちゃんとお店から買ってきた？拾ってない？嬉しそう。倉庫の HP バナナ。倉庫って何？誰が倉庫を管理してるの？私？料理をあげる。ああ、なんかもう目味が料理欲しがってたね。旅でゲットした料理を食べさせます。恐ろしいな。ゴブリンのハムとかあるんでしょ。はい、強化。好きな料理は効果が大きく。ああ、もう目味にはバナナだけあげてるね。嫌いな料理は効果が小さいのです。好きな料理をいっぱい食べさせたいですね。あ、なるほどね。好き嫌いは何でわかるんだろう。笑ってるから何でもいいのかな。これは HP、 攻撃アップ、MP アップ。へえ、ゴブリンだよ。お客様にそんなの食わせられる？チュナ食べとき、チュナ。すんごい見てる、ごめん。買おう。で、ゼリーはメイチ食べな。すんごいお互い見てる。これはちょっと1個しかないからまた今度にしようね。じゃあ出ますよ。 HP バナナと HP メア、メアじゃない、アメは。嘘でしょ私。いつもは宿屋の倉庫にしまっておいて。宿屋って何なの？本拠地なのここね。え、本拠地？旅に出るときに勝手に持っていきます。勝手に持っていく、すごいね。宿屋、やよやに着いたら余った分を倉庫に返します。あ、なるほどね。捨てちゃったりはしないのでご安心ください。あ、便利システムですね。はい、じゃあ2人で旅に出ましょう。こっちに行けばいいのかな。行こう、行きましょう。いよいよかな、何が。大丈夫かな。いよいよって何？ラスラン。いや、大丈夫、どうした？ああ、転んじゃったね。大丈夫？チュナはメアの手を。お口トロットロ。メアはチュナに感謝をした。あ、愛が深まっていく。どうした？言ってくれるんだ。カジキの子この辺にあるの？やっぱり怪物にくっついてるの？どうだろう。とにかく探そうよ。その顔やめなっちゃな。あー、二人ともご機嫌にお歌の練習。やっぱね、本業はアイドルですからね。あ、カジキ。顔めっちゃ硬そうじゃん。あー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 、大丈夫？アイドル2人でこんなメタルな蝶々に勝てる？あー、ほら強いよ。わ、ねえ、これやばいんじゃない？
きつそう。曲かっこいいな。あとカジキの HP どこ？ふりかけ？ HP ふりかけ？え、なに？不思議な粉を振りかけて HP を回復できる。え？誰が振りかけるの？何？神かけてくれるの？ずっとかけてくれてていいよ。ほっほっほ、新たな力が目覚めたな。 HP がなくなると戦えなくなってしまう。その前に HP 振りかけで回復してやるのだ。ただし振りかけには限りがある。資源的な話？ SDGs の話かな。計画的に使うのだぞ。おおお、あー、振りかけてあげるね。すっごい見てくるじゃん。ほれ1。あー、そういう感じ。あ、すんごい便利じゃないこれ。あ、ごめん、空っぽになっちゃった。よし。あ、待って。やっと HP 見えたけど、ようやく半分削ったところ。やばいな、これ。ほんと、二人ともヘトヘトになってまた宿屋に帰るパターンじゃない？あー、目味がしんどいな。あー、悲しそうな顔になってる。あ、HP バナナ！あ、待って。ちゃんとメアに食わせな。ちゃんとメアに食わせな。自分で食わないで！ごめんね。ほんとごめん。あー！ごめんなさい！あ。神は見ていてくれてる。命のふりかけ。不思議な粉をふりかけて、倒れたミーを復活させる。いや、選べると思うじゃん。この子にバナナをあげる的なさ。選べると思うじゃん。ほんとごめんね。そうなるともうおしまい、戦えないのだ。いや、殺してしまった、マジで。しかし、なんと、命のふりかけで復活させられるぞ。命のふりかけは貴重なものだ。大切に使ってくれ。ほほほ。ほんとごめん、ほんとごめんね。ほんとごめーん。が助かった、ありがとう。ありがとう。魂になったカジキ、今パッとありがとうだけ言ってた。余裕だった。一回死んだけど。あ、やだ、やよかった。え、結構さ、回復ガンガン使ってしまった。あれ、手紙誰？ファン？ファンから、あ、はリプトンママ、小由美ちゃんのことありがとう。お礼にこれ受け取ってください。ママー、デート券。ママー、ま、ママーママーママー、何これ？バナナ欲しいね。バナナ買っといて、バナナ買っといて。ほんとごめんね。ちゃんと買ってきた？あ、よかった。今度はチュナ食べないようにするからね。うん、朝ごはん、あ、好きなんだハム。メアチも行ってみる？ハム。ゴブリンも大好き。ゴブリンのハムをゴブリンが好きなの？大丈夫これ？あ、ごめんごめん。え、デート行ってみる？デート券をゲットしましたね。早速デート券をあげてデートさせましょう。デートです。二人だけでお出かけです。ずっとね、二人だけでお出かけしてるの。デートした二人はもっと仲良くなりますよ。あ、ほんと？カフェ、あ、いいね。女二人でカフェ行こう。超デート日和。カフェでくつろごね、世界平和とかいいよ。世界を救うとかいいよ。いいのかな、ごめん。くつろご。なんかすごいおしゃれな雰囲気。ここからめっちゃ可愛くない？いいよいいよ、大丈夫。お金ならどうにかなる。あ、え、マックスを超えた。マックスハートになってる。
ちょっと気になる。見たことない顔するのやめて。ちょっと気になる。ユリ的なあれでいいのかな。おおすごい、ちょっと気になる距離感じゃない。これ2人はアピールを覚えた。いいところを見せたくていつもより頑張る。敵へのダメージアップ。かわいいかよ。かわいい。悪魔のおやつ。なになに、かわいいのゲットしていったね。はい、いきますよ。あ、手紙。誰、ママ心配事が多すぎて夜も眠れません。ママ眠れないのでお手紙書いています。リプトンかわいいかわいいマジマジでママいいんですか。ありがとうございます。嬉しい、ありがとうございます。カジキの顔が戻ったね。ファシュポン、おめでとう、顔が返ってきたよ。ファー口癖かな、ファーは、ね、あれれ、顔が戻った。うぃ、助かった。顔が怪物にくっつくなんてさすがの僕もびっくりだよ。とにかくありがとう。あ、お金ありがとう。嬉しい嬉しい、かわいい。任天堂ファンルアでーす。ルア参加ありがとう。こんにちは、私ルア。ねえ、あなた任天堂のこと好き？いや、めっちゃ好きですよ。ちなは昔から任天堂さんの大ファンです。素敵、顔めっちゃ可愛い。私も任天堂大好き。それでね、任天堂が発売してるフィギュアの話を持ってきた。アミーボって言うんだけど、あーはいはい、いっぱい出てるよね。見たいなー、見たいなー。ない、ごめん、ない、ない。ねえ、あなた、アミーボ持ってる？ごめん、持ってない。もし手に入れたら見せてね、お願い。あ、なるほど。アミーボ持ってくると、ルアがなんかしてくれるのかな。じゃあ、マップ上にずっといるね、きっとね。あ、ごめん、ほっとした。お、初めての好きコード、アピール。あー、いいとこ見せたい。強い強い強い、すごいじゃん。ちょな、やればできるじゃん。あ、お互いにするの、やだ。なにこの可愛い空間、やだ、可愛い。筋肉痛になりそう。可愛くない。ちょな、どんな気持ちかな。どうしたどうした。激メア、メアじゃないよ。お、レベル上がった。敵に送る歌を覚えた。なんてものを覚えたの。敵のために歌う技、乗ってしまった敵は一回行動できなくなる。へえ。ちょっとそれはそれで見てみたいね。あ、どうした、それ飲み物、デスソースじゃない。デスソースだよ、飲む飲まないって。え、そういう企画ですか。配信者ならなんかやるべきなのかな。でもどうなんだろう、ちょっとやってみる、飲んでみる。梅あち、いい、いくよ。はい、変な匂い、やめとく。でも配信者ならそれでも言っとく。どうする、おちょなだったらこう気にせずいけるんだけど、梅あちだからな。まあでも梅あち行くでしょ、行くよね、行く。えい、美味しかったって。力がみなぎる。よかった。宿屋を見つけた。よかったね。ただいま。お、誰、ピンポンされた。いや、この宿屋家じゃないんだけど。ちゅなが、はてなじゃなくていいのよ。宿屋のスタッフさんが出ればいいのよ。誰かが来たみたい。そうだね。おっおっ、やっと来たらしいな。いや、神の使いかよ。誰が、そなたの新しい仲。おお、来た。二人きりで大魔王に挑むのは厳しかろう。そこで新しい仲間を呼んでおいたのだ。助かる。温かく出迎えてやってくれ。オッケーオッケー。
来た来た。お戦士よしちゃん、もうようやく世界救いそうな人が来てくれたわ。ありがとう。まあよしちゃんに参加してもらいました。ありがとうございます。はじめまして、戦士のよしちゃんだよ。これからよろしくね。ウキウキしてる。いやアイドル2人だったからちょっとね、ちょっと心細かったんだよ。助かる助かる。やったやったやった。よしちゃんと仲良くやっていくのだぞ。はーい。ところでもう一人仲間を呼んだはずだが、あーマジでここで一緒に参加になるの。いいね、激アツじゃん。まあそのうちやってくるである。ああなんだ、しばらくは3人だな。ほっほっほ、はーい了解です。まあね、よしちゃんも入ったからね、お料理をあげましょう。あーどうどう、ああよしちゃんすごい可愛い顔してたね。お小遣いあげるね。すごいね、チュナは服が欲しい、ヨシちゃんは武器が欲しいって思ってる。なんか本当に目味はバナナのことしか考えてないね。チュナ本気で言ってるのか、お前本気でそれ言ってるのか。チュナは服が欲しがってるのに目味はバナナで喜ぶんだね。いい子だね。デートでもしてきたら、二人でさ映画行ってきなよ。映画見に行こう。何見るんだろう。もじもじ。そうだよね、初対面だもんね。本当に初対面で同じ部屋で寝て次の日映画を見に行く。この映画にね。うん。マジかよ。本当にヤッホル物語でしょこれ。チュナは何の役なの。あ、これ気になる。ヤッホル物語だよそれ。犬役、そんなに深まるんだ。絶対聞かれるじゃん。あ、バナナ。メアチ本当にバナナのことしか考えてないじゃん。これ絶対メアチ選んだでしょ。いきますか、じゃあ。お、すごい声。うん、お前は？あ、柴猫じゃん。どうしたの？まさか生きていたとはな。生きてたよ。大魔王柴猫。いいカット。お前をやっつける。本当に？ぷ、くくく。いやそれ笑われると思うよ。だってチュナアイドルだもん。うはは。顔が平和なんだよな柴猫。笑わせてくれるわ。お前の顔がな。いいぞ。相手をしてやろう。え、マジ？戦ってくれるんすか？あ、やばいやばいやばい。ちょ、スマブラとかだったらどこか違う世界に飛ばされるようなものを走でいる。あ、わわわわわ。待ちなさい。あ、え、誰？あなたが噂の大魔王ですか。私が来たからにはもう好きにはさせません。大賢者瞬時。大賢者かっこいいミシン。ふん、邪魔が入ったか。今日は見逃してやる。お、マジ。この賢者パワーに恐れをなしたか柴猫。さらばだ。うははは。はあ、消えてった。ありがとう俊治くん。はっ、はじめまして。どこ見てるんだろう。私は俊治、旅する魔法使いです。チュナはチュナ。おい、そりゃ俊治くんもうーんって顔になるよ。あ、なんかめっちゃ話してる。ふむ、なるほど。大魔王を倒そうと。うん、でも勝てそうになかったと。その通りだね。あなたからは不思議な力を感じます。ごく普通のアイドルですよ。
今は無理でもいずれは。本当に？旅を続けて力を磨くことです。ありがとう、しゅんちくん。頑張ってください。うん。また会えるかもしれませんね。うん、しゅんちくんね、フッカルだから呼んだらいつでも来てくれる。本当に。それでは。ありがとう、しゅんちくん。おっちゅなー。キュンとしすぎて何にも言えなくなっちゃった。すごい綺麗だね、ここ。声すごい、なんか洞窟の中みたい、面白い。下からライト当たる感じ。大賢者シュンチって何者なんだろう。かっこよかった。私が来たからには、ね、もう好きにはさせません。だって大魔王シバネコもひるんでたね。かっこよかった。その顔で行くんだ。お、よしちゃん初の戦闘じゃん。出てくる。え、かわいい。え、私この魔物にお顔送った。かわいい。超かわいいね。待て、ついよ。バン、泣いちゃったの。騙されない。騙されない。お、よしちゃんのクール行動、弱点をつく。お前、エゴ泣きだろ。いつもそうやって。あ、かわす。え、かっこいい。遅いな。え、めっちゃかっこよくない？わあ、いいなあ。ちょっと私たちアイドルだからさ、なんかああいうのできないよね。いいね。あ、ここまでかな。え、嘘。え、嘘でしょ。メージ、あ、すごい。え、戦闘中ですよ。戦闘中です。うわーじゃないのよ。二人はアドバイスを覚えた。アドバイス、相手が狙うときに声をかける。うまくいくと攻撃をかわせる。すごいね。新しい技、あ、アンコール。あれ、これもしかして、ちょ、なに、あ、よしちゃん、そうだね、よしちゃんにアンコールすべき。かっこいい。あ、ちょっと待って、この流れはダメだって。この流れはダメ。目打ち死なない。あー、ありがとう。あーあーあーあ、これは泣いちゃうよ。騙されない。誰が騙されるのかって、ね、お、よしちゃん、お、気がついたらよしちゃんがやばい。でもこれ回復グッズ使ってさっき自分であれしちゃったから、ちょっとジュナが食べるんだよな。え、だってさ、戦うにしたら騙されない。あ、よかったよかったよかった。うんうん、あの、自分で食べてくださいね、バナナはね。みんなごめん。あ、メアチごめん。あーあー、ダメかー。さよなら、神。次は負けない。おそんな感じで去ってくんだね。